いたしました。待っていただいてありがとうございます。じゃあまたこちらにね、コビトカバー、透明が来たらね、お願いいただこうかなと思います。ほら来た来た、これパパさん。さあまたゆっくり。でしょう。滑らないようにね、ゆっくり歩いてるね。お兄ちゃんよく見てますね。じゃあもうちょっとこっちで見る。よし。見てくれました。パパさん。またね、くるっと回ってきてくれると思います。はい、お待たせしました。では準備はいいですか？はい、では OK ですかね。では行きます。オープン。よいしょ。あ、すごーい。お姉さんの願いもきっとかなと思います。ありがとうございます。はい、すみません、お待たせして。では次の方どうぞ。はい、お姉ちゃんお待たせしてごめんね。はい、どうぞ。お姉ちゃんもね、結構前に行っても大丈夫か。はい。頑張って。では行きます。OK かな？オープン。よいしょ。あ、惜しい。あ、でも中に入ったから後で食べてくれると思います。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。あ、お父さんもですね。はい。頑張ってくださいね。よいしょ。はい、では行きます。オープン。よいしょ。あ、惜しい。惜しかった。ありがとうございます。よいしょ。で、あと整理券お持ちの方ですね。13番の方いらっしゃいますか？はい、ありがとうございます。よいしょ。お母さんと一緒に頑張ってね。よいしょ。はい、では待ってね。口開けたらね。ではせーの、オープン。よいしょ。あ、惜しかった。でもお兄さんありがとう、頑張ってくれました。お待たせしました。ありがとうございます。では14番の方いらっしゃいますか？はい、お姉ちゃんお待たせしました。そう、14個だからね。はい、お待たせしました。そう。はい。ちょっと待ってね。あと1個です。ごめん、最後来れるかな？ちょっと待ってね。くるっと回ってきてくれると思います。さあ、最後1個。お姉ちゃんも願い考えてね。願いを込めながら多めにあげてあげてください。多め。来れるかな？最後にはこの大きい恵方巻きもねあげようと思ってるんで、もうちょっとあれかな。多め。さあくるっと回って OK？ かな？まだだな。もう一回かな？うん、そうだね、そう、あのね、木をガリガリして、お部屋の中に入ろうとしてる。よし、透明。これね。オッケー、じゃあ行きますよ、せーの、オープン。あ、惜しかったー。ありがとうございます。お待たせして、ありがとうございます。では14名様にね、コビトカバに恵方巻きあげていただきました。ちょっとお待たせしてしまったんですけど、最後までご覧いただきましてありがとうございます。じゃあ最後にですね、コウメが来たらこの恵方巻き特製のちょっとリアルな恵方巻きあげてみようかなと思います。よかったらご覧になってくださいね。皆さん最後までありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ私もね、願いを込めてこのコビトカバのコウメに恵方巻きあげたいと思います。動いてる。そう、結構リアルな恵方巻きに近づけたつもりなんですけど、皆さんどうです？ちょっと恵方巻きに見えます？はい、ありがとうございます。よし。さあ、米、これかな。米。戻ります？戻りますか？最後の最後に戻りますか？このタイミングで戻るか、まあ皆さんにねあげていただいたんでいいんですけど、お腹いっぱいかな、どうだろう。あ、でも戻ってくるかな。よし。来そうですね。じゃあちょっと来そうだからもうちょっと粘ってみようかな。まあ、お時間ある方よかったらご覧になってください。あ、行くの？戻ってきてほしいな。